題しまして赤コーナーより鈴木匠優勝。夜が来た目覚ましな We gon' party like nigga 集まりなこのパーティーはこれからさ nigga 瞬間でキャッチしたその目がそれさえ本日のセレブファイナルを行います。まず青コーナーアルビアカデミーカズヨシ。そして赤コーナー湘南格闘クラブ佐々木武両校試合は69×13分3ラウンドで行います。ラウンド
「
ジャッジメイ30対26